今井さんをお守りしてやっぱ好きにくれるって言ったからさ、数ある配信者の方はもらっとるんよ、みんなこのバレンシアガのスキン。こびます。俺横にいたよ。今井さんは嘘ついてないですね。信じられちゃった。ああ、もう自分バレンシアガ欲しいっす。 なんで俺なの？それ見て欲しいからだよ。はい、クリスで遊ぼうとお願いします。はい、大文字で ANAI アナイでお願いします。これやるとね、女の子にモテますし、4秒以内に打ったらスイッチで4万 FPS 出ます。今マーマンがとても悲しんでます。5秒以内にチャンネル登録高評価をするとマーマンが泣き止むよ。みんなチャンネル登録高評価ありがとう。マーマンが暴れてるよということで、本編レッツラゴー。やば、マジヤンキー、怖すぎ。すごい、口が動いてる、案内さん。え、嘘、かっこいいっしょ、俺。うん、かっこいい。なんかスタイリッシュだよね。うん、僕なんかかわいいっすよ、俺。え、あれ、背中変わってる。つけてる、珍しく。かわいくなってる。かわいい。案内さん、じゃあ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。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 アマル殺します。アマル殺します。案内殺します。はい、ジェネ殺します。はい、ということで久々のインポスターでございます。インポスターズ。さあ、あれ、みんな配信準備でもしとるんかな。配信者たち全員止まっとるって。いや、これアマル怪しいな。俺もアマル人狼やと思うわ。もはやアマルかショウちゃん、どっちか人狼だわ。なんなら二人人狼ちゃん今の感じ。わかんねえ、わかんねえ、わかんねえ。もう歴戦の猛者には。で、今井さんがさ、おりゃ、やっぱ粗相があるとやっぱバーンされちゃうから、あいつだ。あいつだって、タスクに向かってなくね？あいつ怪しい。ここにおる、お、メタルはちゃんとやってる。アマルです。これアマルだ。これアマルだと思う、俺。アマル確定でいいと思う、多分。で、粗相でバーンされるから、今井さん。もうバーンはされたくないよ、俺も。なんか操作方法違うんだけど、シングル。とりあえず任務停止のミッションをやっていく。トピア、こよいちゃん、なんでこっち来たんだあいつ。はい、安内さんが死んでると思うんですが、生きてる。あ、生きてる。これ誰も死んでない。なんで死んでると思ったの？安内さんだけ見かけなかったから。ああ、俺ずっとね、直してたね。あのね、あっちの方、補給物資工場方面を直してて、あの任務停止メンテナンスと補給物資工場を直したのは俺。で、これ一人俺。え、何？でも、まおちゃんがほら、すごい。まおちゃん、誰釣りたいの？まおちゃん、誰釣りたいの？あまるさん、あまるさん。やめてって、これ。あったかもないもん、この流れ。飽きたって、これもう。めっちゃ、みんな飽きてるよ、もう、視聴者さんも。確かに飽きてる。ワンパターンなんよ、これ。やめるじゃん。じゃあ、僕も釣ってよ。わかりました。え、そうですね。でも、そんな。え、あまる入れた？え、やめろ。冗談。俺ね、このね、入れた二人怪しいと思う。俺、こよいちゃんも怪しいと思う。あのね、こよいちゃんね、任務停止ミッションをやらずにこっち来たんよね。やってる方に行ったんよ。じゃあこの二人黒目で見ていいってこと？黒目で見ていい。死んでもないのに黒目とかあるんですか？白目で見てほしい。白目。まだ早いって。こよいちゃんなんて言ってんの？白目で見てほしい。見るね。もう一度。いや、怖いけどな。いや、でもよっぽど庄司さんの方が怪しかった。ねえ、僕もそれだわ。ゲーム中、庄司さん2ミリぐらいしか動いてなかったし、メタルが動いてるのに邪魔してたし。確かに。怪しいな。怪しい。それはごめん。ちなみに、これベル君か。俺、割と本当になんだけど、あまり怪しいと思ってて、あいつ、タスクせずに一周してきたよ、こいつ俺の方に。別の入り口から入って、一直線で俺の方走ったよ、反対側に俺。一緒だね、あんな人。僕怪しいじゃん、釣ればよかった。本当に怪しい。はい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 、オッケーオッケー。案内が。
これで余るだったら本当、でも本当にだってタスクやってなかったからな。で、今井さんをお守りしてやっぱスキンくれるって言ったからさ、俺これ自分で買ったんだけど、数ある配信者の方はもらっとるんよ、みんなこのバレンシアガのスキンで。俺はさ、その公式のさ、やっぱイベントとかもさやったやんね。なのにさ、俺もらってないの。だからやっぱり媚びが大事、媚びが、媚びます。やばい、これだけ持ってきて。よし、これ今井、うわ、これ今井さんしてた。あ、あれ、庄司さん白かよ。あれ、庄司さん飛んだ、飛んだ後すぐに宿泊部屋で死んでた。どこで、どこで死んでた。宿泊部屋です。飛んだ後すぐです。宿泊部屋、宿泊部屋じゃなくて、宿泊部屋。あれ、宿泊部屋誰かいませんでしたっけ。飛ぶ前にはベルコさん、俺いた、だから飛んですよ。え、ベルコだっけ。ベルコさんが補給物資工場の方で会ったんですよね。うん、だからママちゃんが自分で殺して、多分自分でやったわけじゃないと思う。え、宿泊部屋ってあのダンスするとこでしょ。そう、ダンスするとこ。出るとこでいたんですよ。え、ワープ前はそこで僕タスクしてて、右にアマルくんがいました。え、あ、いやいやいや、え、とかじゃなくて、そう、今井さんいたなと思って普通に。そう、僕ダンスしたでしょ。え、ダンス、え、てか俺ダンスしてたの見たけど、死体は見てないですよ。だから俺、いや、俺も見てないんですよ、ダンスしてたんで。だって俺逆に横にいたから殺してなくないですか。真横にいたんで。そうそうそう、俺も見てないよ死体は。一緒に飛んでるはずかなと思って飛んでますね。で、最後はそこで死んでたんですよね。でもね、俺はわかんない、報告してない。飛んでから死んだのかな。いや、今井さんが嘘つくわけないから、やっぱりアマルが。いやいや、待って、今井さん嘘ついてないから俺じゃないよ。俺横にいたよ。今井さんは嘘ついてないですね。信じられちゃった。もう自分バレンシアガ欲しいっす。え、なんで俺なの。横見て欲しいからだよ。横にいたよ。でもわかんないね。真横にいたよ、だってアマルさんがいい。アマルさんがいい。マジでやめたい、マジで。いや、マジよくない、ほんとに。いや、さっきゲーム停止のやつ押しに行ったのに、押さないで。いや、違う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 。そうじゃない。いやー、マオちゃん、ほんとにやめな、アマルに入れるの。いや、もうやめなって、だからもういいって。あんないと入れてるやん。怖いよ。これマジでやばいよ。2、8、7。本当に釣られそうになるの、ジュアルさん。あいつがなんであんないつもギリギリになるんだ。俺しか入れないと思ったら真央ちゃんも入れとんのやばない。よし、タスクまだ。お、柑橘メタル、酒目メタルを見よう。新之助一周して、アマルと小雪ちゃんがいなくなったから一周して探しに行こう。いないな。あれ、いないぞ。大丈夫ね、完結メダル大丈夫か。死んでないな。だったら、あ、これ取って。ちょっと大丈夫かな、死んでない誰か。会う人数が少ない気がする。なんか人少なくない、呼ぶか。え、死んだ。いや、これアマル、はい、やばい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 。これね、マオちゃん見たよね。見た、見やばい。この二人、この二人やばくない。完全に今やってる。今のやってるわ。いや、見た見た、やば。マオちゃんの案内さん、やば。もう一人が誰。あ、ちょっと待って。俺はアマルさんが殺した瞬間、俺はアマルしか、アマルがキョンキョンしたの見えて、だから俺にやってたんだ二人で。あの、いつものノリ。マオちゃん最初から投げてきたこれだ。確かに、そういうことね。あんな
内さんとマンさんやったら、いや違う、ちょっと待って、ちょっと待って、俺ね、俺正直や、ってことはこれしんのすけってことか、もう一人が、そういうことね、はいはい、いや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 、僕しんのすけやった、どういうことどういうこと、普通にマオちゃんと安内さんだよ、あのね、俺ね、今状況説明すると、あの島の監視所からこうバトルパス修理工場の下にこうやって走ってたのよ、そしたらバトルパスの真ん前でなんかアマルがピョンピョンしてたわけで、いや、してない、してない、してない、そしたらなんかピストルみたいなピュンって打って、うわっ殺したと思って、ほんで俺ちょっと一瞬なんか混乱したのか後ろ下がっちゃったんだけど、でも、あ、通報すればいいわ、これキルタイムあるしと思って近づいてったら2つあったんよ、あの死体が、いや違う違う違う、ピョンピョンしてない、まずしてた、してた、してた、してない、してない、してない、2つあって周り誰いたの、周り誰いたの、その時マオちゃんと、はい、マオちゃんと安内さんがいて、え、でも俺が、え、違う違う違う、普通にこれで倒せないとやられちゃうから、もう入れるね、え、しのすけこれどっち入れる、これ割れてたってやばいよね、どれ、アンナイさん、アマル、アマちゃんめっちゃ、いや俺じゃないよ、アマル今みんなの、みんなの体の方向見てみて、アマル、わからん、とりあえず、いや、ほら、待って待って、いつもの流れじゃん、これで、もうほんと誰って、もうマジで誰、みんなの体の向き見て、俺も今気づいたんやけど、アンナイさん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 に言っていった、いやー、ずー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 、いやこれさー、ほんと思んないわ、いや違うの、違うわけないやろ、え、いやでも殺したー、それやっぱ見てたんだよな、あー面白い、面白い、いやでもこれは強引ななすりつきやったからな、いやあまり合ってんの、じわる、ほんでじゃあしんのすけってことか、じゃあまおちゃんはないもんな、これ今もう呼んじゃえばいいんだけど、よしよし、体の向きじわるな、誰か投票しとる方がわかるからだ、めっちゃ面白かった、これはもう終わらすか、しんちゃんでしょ、しんちゃん、くそ、岩井さんを倒しやがって、何、あーやめてくれやめろしんのすけ、やめろ、あーつぼです、おさん死んでる、ということで、いや、一回待った方がいいっす、何を待つんですか、一回待った方がいいっす、はいはい、どうぞ、とりあえず聞いていいっすか、うんうん、思い違いの可能性があるんで、うん、どうぞどうぞ、いや、どういうことっすかこれ、いや、何ですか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 、え、もしかしてですけど、僕のこと人狼だと思ってます、おわせだ、やばい、思いやる、信じてください、僕は殺しません、じゃ、なんでさっき投票してなかったんですか、アマル、いや、シンプルに間に合わなかっただけです、あれは間に合わなかった、間に合わなかった、スキップをしてたじゃん、間に合わなかったんすよ、スキップをしてたじゃん、いや、あれ、押してなかったら勝手にスキップになるんです、え、間違ってる、間違ってる、そうっす、えー、そうなんだ、でもなんか最初はアマルさんのことが分かってたしね、いや、うん、助かる、あれはアマルさんがかわいそうだだけっすよ、僕じゃないです、え、マジ僕って証拠あるんすか、逆に、え、じゃあ誰だと、え、私は見て、私は見た、さっき倒した瞬間、違う、俺じゃない、誰だと、誰で誰、うん、そんな決められませんよ、一回だけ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 、優しいなぁ、みんな、いや、待たなくていいと思う、一回、お願いします、人たちのためにも、ちゃんと殺されんのじゃ、あれ、あれ、俺じゃないのに、え、近かったらどうしたの、俺じゃないんだよ、新郎は、ケンタッキーフライドチキン、しんのすけ、そうやった、ラチュー、素晴らしい、いや、むず、いや、あれはもう難しいやろ、